YouTube でちびっこバス太陽を検索してね。ポコの綺麗な花。ある晴れた日、楽しそうに笑っている女の子がいます。ありがとうママちゃんと自分でお世話するのよ。もちろん、うん、着きましたよ。なに、こんにちは。これなんだ。何かしら。お花の種よ。植えてお水をあげれば綺麗なお花が咲くんだよ。綺麗なお花大好きお花の種がどんな形か見たい。そんな、お花の種が気をつけなきゃダメじゃない。ボコ、え、お、何か。ねえ、悪いんだけど、ちょっと助けてくれない？助けるって？どうぞ。これでもう拾えるよ。ありがとう。さあ、どうぞ。はい、さすがポコ、すごいわ。なに、お安い御用さ助けてくれてありがとう。一つあげる。ん？これなんだい？あなたへのプレゼントよ。ポコ、何してるんだ？仕事へ行くぞ。ああ、わかった。じゃあまたな。またね。さよなら。よう、来た来た。よう、待ってたよ。みんな揃ったし仕事しようぜ。了解。このプレゼントって何なんだろう？ん？あっと。どこ行った？この辺に落ちたはずだけど。ポコ、こっちに来てくれないか。あ、すぐ行くよ。小さすぎて見えない。あ、もうお手上げだ。いいぞ、もういっちょ。よいしょ。あ、雨が降ってきた。帰ろうか、今日はもう終わりにしよう。了解。まいったな、早く帰ろう。雨って言ってなかったのに。だよな。ポコ。ん？ああ、また会ったね。私があげたお花の種はもう植えた？花の種？あれは花の種だったのか。大きくなって綺麗なお花が咲いたら見せてね。わかった、もう行かなきゃ。じゃあバイバイ。種をなくしたって知ったらがっかりするよな。よし、もう一度探してみよう。この辺にあるはずだけど。あ、昨日もらった種から芽が出てる。あ、すっげえ、芽が出たぞ。感動的だな。ポコ、何してるんだ？え、あ、なんでもない。すごいな、自力で成長したんだ。昨日の雨のせいかな。ポコ、もうこれくらいでいいぞ。じゃあ今日は俺が水をやらなきゃ。なーい！ポコ、何やってるんだ。悪い、ごめんよ。まずい、花の種に気を取られて集中できない。みんな、休憩しないか。なあ、了解。ふう、少し休もう。おい、どうしたんだその顔。ねえ、実は。おお、なんだあいつ、何してるんだろう。ゆっくりと、気をつけて。あ、ほら、どうぞ。水をやったし、どんどん成長するぞ。おっきくなれ、おっきくなれ。いいこと思いついた。君に名前をつけよう。芽生えちゃんはどうかな。どう？ん？気に入ってくれたみたいだね。綺麗な花になってくれよ。ポコ、誰と話してるのかな。知らないよ、ポコはちょっと変わってるから。おはよう、芽生えちゃん。その日からずっと一生懸命お世話しています。また大きくなってる。土に肥料を与え、毎日水をやりました。そしてついに、うわ、つぼみになったのです。
ララララオイラはショベルカ任せろ何でも育てるぞ。ポコこんにちは。おうこんにちは。すっごくご機嫌ね。何かあったの？実は最近芽生えちゃんを育てるのが楽しくて芽生えちゃん？そう君がくれた花の種だよ。ちゃんと芽が出たから芽生えちゃんって名付けたんだ。かわいい名前ね。そうだろ。もうつぼみをつけたんだ。花が咲いたらすぐに見せるから。本当に？約束よ。ああ約束する。ちびっこバスだよ。次の日、激しい雨と風が町を襲いました。急いでお家に帰りましょう。すごい風だ。芽生えちゃんが危ない。安心して守ってあげるから。ああ寒いな。ハクション。もう朝になってる。ああ雨で体が固くなっちゃった。あれ、わお咲いたぞ。すっげえ花が咲いた。やったぜ。あ待てよ、こんなことしてちゃダメだ。知らせに行かなきゃ。ポコどこ行くんだ？あーすぐ戻るから。なんだ？本当？お花が咲いたの？本当だよ。今日の朝綺麗な花が咲いたんだ。綺麗なんだろうな。ポコ今度花を見に行ってもいい？もちろんさ、咲いたら見せるって約束しただろ。やったじゃあ今度ラニと見に行くね。どうぞ。芽生えちゃん綺麗になると思ってたよ。ダメだビリー、やめろ。びっくりした。何やってるんだよ、危ないだろ。なんだ、どうしたんだ。芽生えちゃんを引くとこだったんだぞ。はあ、芽生えちゃん？まさかその花のことか？ポコ、花なのに名前をつけたのかい？子供こういうことするなよ、花を育てるなんて。, 笑うな！芽生えちゃんは俺が大事に育ててる友達なんだ！ポコ、気持ちはわかるけど、俺たちはここを整えてセメントで固めなきゃいけない。セメントだって？そんなのダメだ！でも仕事を終わらせないと。じゃあ少し時間をくれ。芽生えちゃんに新しい場所を探すから。わかった。でも急いでくれよ、仕事が終わらなくなる。わかった任せて。ポコは花を植え替えるのに最適な場所を探しています。イエーイ。ここはやめた方がいいな。ここも排気ガスで花がしおれる。どこに植えればいいんだろう。ポコ、ラニ。会いに行こうと思ってたんだ。ここで何してるの？実はそのもう芽生えちゃんを仕事場に置いとけないんだ。だから新しい場所を探してるところ。本当に？まだいい場所がなくてさ。でも急いで見つけないと。そうなの。車庫の庭に植えればいいわ。本当にいいのかい？もちろん。よかった、本当に助かったよ。どうもありがとう。ラニ、どういたしまして。どういうこと？どうしたのポコ？ここに花があったのにセメントで固めてる。一つあげる。昨日もらった種から芽が出てる。わお芽生えちゃん。ポコ、ポコだ。今戻ったの？お前だな、ひどいじゃないか。待つって言ったのに。あのさ、もういい。すごくがっかりしたよ。みんなとはもう口を聞かないから。ポコ、ごめんよ芽生えちゃん。ポコ、見つけた。ずっと探してたのよ。ラニ、さっきはごめん、君を置いて行っちゃって。いいのよ、
それでね。こんにちは、ポコ。どうしたの、ポコ。ごめんよ、君との約束を守れそうにないんだ。花を見せてあげられない。何言ってるの、お花はすっごく綺麗だったわよ。え、うわ、どういうこと。あなたが新しい場所を探してる間に、みんながお庭を作ってくれたんだよ。そうだったの、俺知らなくて。さっきは怒ったりしてごめんよ。いいって。こっちこそ笑ってごめん。でもお庭が大きすぎて芽生えちゃん寂しいかも。もっとお花を植えるのはどうかな。とってもいい考えね。どうだい、みんなもやってみないか。俺たちが、やるか。やるか。じゃあみんなにお花の種をプレゼントするね。ありがとう。ポコは庭を作ってくれた仲間たちに感謝しました。芽生えちゃんも新しいお家を気に入っています。